大好きな美月ちゃんへ。こんなことになってごめんね。僕バカだから。いつも美月ちゃんを困らせてしまって。でも美月ちゃんはそんな僕にいつも優しくしてくれて、悩んだり悔やんだりした時も励ましてくれたね。本当に嬉しかった。僕結局美月ちゃんに愛してもらえなかったけど、でもね、ずっと楽しかった。美月ちゃんといられるだけで幸せだったんだ今まで。本当にごめんね。ありがとう美月ちゃん。それじゃあさようなら秋元。みずきちゃん、危なかったな、もうこんなところで死んじゃったら自殺できなくなるところだったよ。生きてていいのかな。当たり前でしょ。あなたがいなくなったら私、みずきちゃん、僕たちやり直すことはできないかな。あの日出会った頃のようにもう一度やり直すことはできないのかな。私でいいの？僕で
よければ。秋元くん、瑞希ちゃん、ごめんね。うん、これからはずっと一緒だよ。うん。行こう、おじさん。ああ、そうだな。大好きだよ、瑞希ちゃん。私も大好き。